チンした瞬間終わったわ。レンジの中にママのメガネ縁、レンズもお亡くなり。なんで意味がわからないよ。朝に戻りたいなって思いました。縁さえ溶けなければバレないのに、メガネ焦げ臭いなって思いました。謝ろうと起こしたら、ひらひら謝り。